ただきます。やっぱうわ、冷えと。うまい。ああ、最高。うわ夜のお供です。あんま食わんけどね俺も今ね、塩と塩コショウと醤油、この3つかな今基本持ってきよっとが、あとはもう何も持ってきてないです。だけどそれを入れるなんか入れ物が欲しいなと思ってですね。ああ、なるほど。ポーチ的なやつ。ああ、ポーチ。なんかほら、ダイソーでなかったっすけど、こんくらいぐらいで、なんか、なんつうのショットガンの玉箱入れとるような、なんか300円ぐらいで。なんか見覚えのあるですね、どっか。そう、300円と500円があるんですよ。ああ、ありますあります。そうそう、それそれ。それだと、見ました見ました。ケース付きだけん、なんかショットガンのほら、乱暴がこうつけとるような、ピストルの、なんかあんな感じでしょ。はい。ありましたね。そうそう。ちーっとまだ水が足らん。鈴くん、ロースタイルのね、椅子この前ほら壊れたったね。はいはい。あれダメだったら使って。いいんですか、そうそう。またアギャンとか売るですよね。そうなんですよね。なりますもんね。やっぱこだわりのある人とかやっぱ、そうですよね。うまくなったかなんかわからんばって。そうそうそう。いや変わらんでしょ。まだですね。うん。揚げ玉ばってんあるとあれなん食感的な。今度14日からさ、18じゃないですか。あの時伊藤さんが6時半に。そう見た見た。6時。よいしょ。そうレモン堂しかもう一個の氷結なんかも家にやったけ持ってきたかな。氷結。キリンのやつが美味しかったですか。ああ、レモンのあるね。なんかいいかも。かなんか芳醇かなんか中にでしょ。そうですそうです。なんかもう最初の段階。おし。バッチリじゃないですか。ありがとうございます。ちょっと最初の失敗したけどこう詰め込めば問題ないかと。新築のね。うわあ、すげえ。休憩地行った。そうなんだ。ああ、裏にあるもんね。よし。できた。この間なんか久々マック行ったっすね。マックですか。マックです。よし、まあいっか。どっちも好きだけど。昨日また思い出したな。うわ、作った。お。あ、ジョッキ缶。ジョッキ缶。俺も出そう。来ました。あ、うまい。